だからもうちょっとあっちの方が混んでた。でもいいよ。ねえ、ひなゆきデイジーと写真撮りたい。あっちにちゃんとデイジー。超かわいい。近くなった方がめっちゃ近くなっちゃうね。来るよ多分。なんで向こう行って。なんでそっちばっかり行ってさ。キノキオでしょ。キノキオだよ。近い。今めっちゃ近くここだって。なんでそっちばっか行くさ。超近い。どうなるとここに。来ないじゃん。来ないな。レイジ来るから。これ完全盗撮。ほら、ゆっくりよ。来る、来た。なんでそこで待ってそれでいいのに。遠いよこっちより。もうちょっとゆっくり。聞いて。もうそこまで。こっち来て。ミッキー。
よし。だな。足技だ。反応ですよ。足技だ。朝の反応ですよ。いい。炭を倒せば。ヤッホー。炭を倒して。2。ミッキー。丸。到着した。白くのお父さん。チケットかわしだ。手を置いた。蹴る。でも、ジオンは邪魔をしています。僕は取りました。解放されました。国を蹴った。